堀哲夫君。皆様こんにちは。こんにちは。改革クラブの堀哲夫でございます。今回も登壇の機会を与えてくださいました皆様に感謝を申し上げます。それでは通告で3つの大項目を挙げておりますので順次質問に入ってまいります。まず大項目の1、市内城跡保存管理事業についてであります。今回大項目の1は平成25年12月定例会において八代城跡郡国史跡指定についてと題し、大和議員におかれまして質問された件のその後ということになります。本来ならば大和議員が再度お尋ねされるところだと思いますが、私が質問してもいいですかとお尋ねしましたところ、快く承諾していただきました。ここでもまた感謝申し上げる次第であります。まずその時の内容ですが、実に丁寧に質問を用意され詳しい答弁を引き出されております。それを簡単に要約するなどとは申し訳ない限りでございますが、国史跡指定に至るまでの経緯と概要、文化財としてどのような評価を受けたか、今後の保存と活用、また学校教育社会教育の観点からの文化財に関する取り組みをお尋ねされており、土地の所有者、地元関係者の方々のご理解をいただきながら指定に至るまで10年ほどの時間を要したこと、複数の城郭をまとめて国史跡指定とするのは県内初であること、そして平成27年度から2か年をかけて保存管理計画書を策定することなどの答弁があっております。さてその計画策定の27年度も目前に迫ってまいりました。今定例会には市内城跡保存管理事業として716万5千円の予算が計上されております。まずはじめにこの予算の内訳と事業の概要についてお尋ねします。以上で講談し、再質問以降は発言席にて行います。池田市民協同部長。こんにちは。議員ご質問の市内城跡保存管理事業についてお答えいたします。市内城跡保存管理事業は平成26年3月18日付で国の史跡に指定された八代城跡郡古麓城跡、麦島城跡、八代城跡の保存と活用を図るために保存管理計画を策定することを目的としております。八代城跡郡は中世山城から近世平城への変遷と河原釜跡等の城郭関連遺跡を八代という一つの地域でたどることができる全国的にも貴重な遺跡群であり、注目を集めている史跡の一つでもございます。また保存管理計画を策定するため八代城跡郡保存管理計画策定委員会を組織し作業を進めるものでございます。予算折衝による金額716万5千円のうち324万3千円については古麓城跡内にある国有林を国史跡として追加指定するために必要な立ち木の保証費です。この国有林については以前より文化庁から国史跡として追加指定するよう指導を受けてきたもので、九州森林管理局と協議を重ねた結果、
指定についてご理解をいただいているところでございます。しかしながら追加指定の対象となる国有林はもともと木材を供給することを目的としたものであり、国史跡となる木材を伐採し搬出することができなくなることから、平成26年度に測量や立ち木調査を行い、平成27年度に立ち木の保証を行うこととなったものでございます。残りの392万2000円は八代城跡群の保存管理計画の策定にかかる費用になります。内訳は保存管理計画策定委員会の開催に伴う委員等の費用弁償50万2000円、報奨費約17万円、城跡群の調査にかかる委託料296万6千円、さらに文化庁との折衝のための普通旅費等でございます。以上お答えといたします。堀哲夫君。はい、はい。古麓、それから麦島、八代城の3城の一括指定が全国的にも貴重な遺跡群、そして注目を集めている史跡という触れ込みから入っていただきありがとうございます。予算のうち5割弱は立ち木の保証ということです。残り半分ほどが保存管理計画の策定費用となるということです。では次に、八代城跡群が国指定史跡指定を受けたその中の一つである麦島城跡の本丸跡においては、地域住民から国指定を受けたというのに現状は何も変わらない、雑草が茂り空き家はそのまま、週に3回はゴミの集積所にもなっている、国史跡指定を受けたというがその後はどうなっているのかなどという声が上がっております。そこで八代城跡群保存管理計画策定の内容についてお尋ねします。いつ誰が何をどのように、そして計画ができた後はどう運用されるのか、またどのようなメリットがあるのかについて具体的にご説明をお願いしたいと思います。池田市民共同部長。ご質問の八代城跡群保存管理計画の策定についてお答えいたします。この保存管理計画は城跡群を構成する古麓城跡、麦島城跡、八代城跡および平山河原釜跡について史跡としての保存を図るためのものであり、文化庁や県文化課の指導助言を受けて平成27年度から平成29年度の3年間をかけて策定する予定でございます。城郭考古学や建築士等の学識経験者6名の委員と、文化庁及び県文化課地権者の代表者などのオブザーバー7名で構成される八代城跡群保存管理計画策定委員会を組織し、年2回程度委員会を開催し、管理計画の策定作業を進める予定でございます。1年目は八代城跡群における石垣や堀、樹木や占有物等の現況調査を行います。また城跡周辺の人口、交通や土地利用等の社会的環境調査や城跡群に関する資料をもとに城跡の保存管理上の課題を検討します。2年目は1年目の調査で得られたデータや資料等をもとにして基礎図面等を作成するとともに、各城跡における構成要素の洗い出しやゾーンの設定案の作成等を行う予定でございます。そして3年目に八代城跡群の保存管理に係る基本方針案を策定し、計画書として刊行する予定でございます。策定後は計画書に沿って各城跡及び釜跡の保存と計画的な修復修理等を図っていくこととなります。なお具体的な城跡の遺構の修復や整備等については保存管理計画に基づき、遺構の保存に影響のないよう個別に整備計画を策定し、
実施することとなります。また具体的なメリットについてですが、計画策定や計画に基づいた事業を実施する場合、その対象となる経費の2分の1を国から補助を受けることができます。以上お答えといたします。堀議員、再質問の答弁は自席からで結構でしょうか。はい、再質問の答弁は自席からでその後お願いいたします。はい、以上。堀哲夫君。はい、はい、今日は、もう池田部長のみの答弁となっております。自席で結構でございます。はい、今ただいま答弁、専門家6名とそれからオブザーバー7名で3年がかりで計画を策定していくということです。前回の答弁では2カ年で計画しているということでしたが、やはり古麓城の築城から680年という長い歴史の相手ならではということでしょうか。1年待ち遠しくなりましたが、3年後の報告書が実りあるものと期待をしております。では次に現状について少し触れておきたいと思います。国の史跡指定とはいえ、お城としての機能が失われ、最後の八代城の廃城からすでに145年経っております。平地の少ない日本の国土事情からすれば、土地の有効利用は必然です。人々の日々の生活が優先です。土地を利用する人が現れ、土地の所有者がいて、権利関係の発生する方がいて当然です。そこで指定範囲の土地の状況について、民有地なのか私有地なのか県なのか国なのかなどの状況と、権利関係者の同意の確認状況についてと、またその中で唯一八代市の私有地のみが指定範囲とされている麦島城跡の本丸跡、天守台跡にある、つまりこれは市の管理地なんですけれども、ここにあるもう何年も空き家として放置されているような建物が存在している状況と、普段からそこを駐車場代わりに使われているとおぼしき状況をどのように認識されているかについてお尋ねします。議長。池田市民共同部長。自席から失礼いたします。まずご質問の各城跡の史跡の範囲の地権者の方についてお答えいたします。古本城跡には民有地115,483.22平米、29名の地権者がいらっしゃいます。その他に周知47,472平米があります。麦島城跡の指定範囲は私有地4,169.16平米のみです。八代城跡には民有地74,373.41平米、2名の地権者がいらっしゃいます。その他に国有地2,809平米、県有地37平米、私有地1,603.2平米が含まれております。平山河原釜跡はすべて国有地となっております。以上の範囲についてはすべての地権者の方から国指定の同意をいただいております。次に麦島城跡の天守台跡の現況についてお答えいたします。天守台跡は八代市の普通財産となっております。また八代市指定史跡であった頃から、周辺の皆様のご理解とご協力を得ながら、文化まちづくり課が史跡としての管理を行っております。平成21年には天守台跡の官民協会の確定作業を行い、解体済みの建物のコンクリートの基礎等の撤去を行うことができました。現在も文化まちづくり課が除草作業や史跡巡り等を開催して、天守台跡であることを紹介しているところでございます。なお議員ご指摘のとおり、天守台跡に空き家があることと駐車されている方がいらっしゃることは認識いたしております。以上お答えといたします。はい、堀哲夫君。はい、現況の確認をさせていただきました。まず何より地権者の皆様の同意がなくては始まらない話であります。
関係者の皆様にはご理解とご同意をいただけて本当にありがたいところです。また担当された職員にあってはその過程においては少なからずご苦労があったかと察しております。その後麦島城跡にあっては現在地元の史跡の美化作業や来訪者への対応にあたっては自分たちでできることは何とかしようという声もあり、地元有志の方によるガイドや手作りの資料を準備したりなど、また住民自治協議会や町内会長会による草刈りボランティアの機運も高まっているところであります。では、この後最後の質問です。ただいまの答弁の中にありました八代市のみが地権者であり管理者である土地に空き家状態の放置や駐車場の現状は保存管理計画を策定するにあたり支障はありませんか。それについては今後どのような対応対策を取られますか。また文化財保護の観点からと観光資源としての活用の両立はできるのかについてお尋ねします。議長。池田市民共同部長。自責から失礼いたします。ご質問についてお答えいたします。麦島城跡の天守台跡の現状は国指定史跡の保存と活用にとって好ましい状態ではないものと認識しております。天守台跡に残る空き家については担当部署と協力して所有者の方に撤去をお願いしているところでございます。また天守台跡に日常的に駐車されている方に対して当該地が史跡であることを十分ご理解いただき駐車をご遠慮いただくよう引き続き関係がともにご協力をお願いしていきたいと考えております。今後保存管理計画を策定していく過程において議員ご指摘の天守台跡の空き家や駐車等の解決を図るべく担当部署と協力して関係者の方にご理解とご協力をお願いしたいと考えております。次に文化財保護と観光資源として活用の両立についてお答えいたします。文化財保護は保存と活用が両輪となっております。史跡についても保存に影響のない範囲において活用を進めることは大変重要なことであると認識しております。八代城跡群についてもその保存に影響のない範囲において史跡巡り等のソフト事業そして保存修復整備等のハード事業を進めていきたいと考えております。先に開催しました八代城跡群国史跡指定記念シンポジウムでは市内外県内外から多くの方がお見えになり八代城跡群に対する関心の高さが示されたものと思います。国指定史跡における整備については文化庁が詳細なガイドラインを設けておりますのでそれにのっとって検討していきたいと考えております。また八代城跡群については資料の制約等もあり建造物を復元したりすることはせずに城跡の範囲を示す地形や遺構の保存を図りながら歴史と文化の香りと趣を感じられるよう整備を進めていきたいと考えているところでございます。なお麦島城跡については麦島校区の住民自治協議会のご協力をいただき麦島公民館のロビーにおいてパネル展示や出土遺物建築部材の展示を行っております。また八代市シルバー人材センターのご協力を得てセンター内に保存されている石垣の公開見学等も行っております。また今月には地元の方々のご協力を得て天守台跡の除草作業も行うこととなっております。今後天守台跡であることを示している地形の保存を図りながらその活用について検討していきたいと思います。史跡としての保存に影響を及ぼさないよう十分に留意しながらソフトハード両面において活用を図っていきたいと考えておりますのでご理解とご協力をよろしくお願いいたします。以上お答えといたします。はい、堀哲夫君。はい、はい、ありがとうございました。現状のですね、問題解決には担当部署ともども適切な対応を取っていただくようにお願いしておきます。麦島城跡の本丸跡天守台跡は特に宣伝をしてやるわけでもないんですが遠くは関東や県外からも見学に来られるお客様がいらっしゃいます。地元の有志の方のボランティアによるガイドも行われておりせっかくおいでになったのに
なんだ八代の文化行政はこんなものかとがっかりされないようにしておきたいものです。また答弁にありましたが、先月2月の7日に厚生会館において古本城から麦島城、八代城へ、八代城跡群を見れば日本の城がわかると題した八代城跡群国史跡指定記念シンポジウムが開催されました。400名近くの入場者があり、パネリストのお一人から、こういうシンポジウムにはそんなに人は集まらないだろうと思っていたが、こんなにたくさん人が来るなんて、八代は文化度の高い街ですねとおっしゃっていました。また構成要素の違う三条の一括指定は全国初の方式であり、日本全国から見に来る価値がある、国指定を誇りにしていいと思いますと語っておられました。自分の足元にあるのはなかなか気づかないものですが、八代には歴史と文化の香りがあふれております。心豊かな市民生活が送れるように、子どもたちにもしっかり伝えながら、そしてまた隠れた観光資源であるとも思います。文化まちづくり課も文化振興課と名前を変え、新年度からは経済文化交流部へ移管されるということです。午前中の中山議員の質問にもありましたが、ユネスコ無形文化遺産の登録へと取り組んでいる妙見祭振興行列とともに、文化財であることの価値を最大限に生かし、観光資源として活用できるように取り組んでいただきたいと結んでこの講を終わります。堀井哲夫君。はい、それでは自席からです。第項目の2、防災シリーズ消防費についてお尋ねします。平成27年度本年4月1日より本市の組織再編が行われ、現在の市民共同部防災安全課の所管事務のうちから危機管理、国民保護、防災消防、消防団といった防災業務をより特化し、全庁的また部局横断的な危機発生時に対処することを業務とされ、総務部へと移り、新たに危機管理課が設置されることになっています。その組織再編の主な狙いとして、市長による指揮命令の明確化と迅速化を謳われております。中村市長の危機管理、防災に対する考え方が現れた部署設置ということでしょう。より安心安全な市民サービスが提供できることを期待しているところであります。さて、そのお考えが各種の事業として遂行されるところならば、それはまた予算として反映されていくものと思います。今定例会当初予算には消防費として22億9326万3000円が計上されております。一般会計全体予算569億3660万円に占める割合は 4.0% です。消防費のうち19億5273万2000円は常備消防負担金で、消防費に占める割合は 85.15% となっています。今回新たに設置される部署でもあり、すぐに予算増を伴う防災関連の事業が増えるといったわけではないとは思いますが、そこで今後の期待を込めて検証材料としたく、消防費の推移と額について、また消防費全体に占める常備消防費の額とその割合についてお尋ねします。5年分ほど程度で十分かと思います。27年度分はただいまご紹介しましたので、平成23年度分からお願いします。池田市民共同部長。
議員ご質問の本市における消防費の推移とその額についてお答えいたします。ここ4年間の消防費の当初予算額をご説明申し上げますと、平成23年度が19億2378万5000円、平成24年度が19億9136万1000円、平成25年度が20億2617万3000円、平成26年度が25億6265万9000円でございました。次に消防費全体に占める常備消防費の額とその割合についてでございますが、平成23年度の常備消防費の当初予算額は16億4429万6000円であり、消防費全体に占める割合は 85.47% でございました。同じく平成24年度の当初予算額は16億7124万2000円であり、その割合は 83.92%、 平成25年度の当初予算額は16億8579万3000円であり、その割合は 83.20%、 平成26年度の当初予算額は22億2934万6000円であり、その割合は 86.99% という状況で推移しているところでございます。なお平成26年度につきましては過去3カ年度の予算額と比較して増加しておりますが、その主な理由としましては、八代広域行政事務組合消防本部で取り組む消防救急無線デジタル化関連事業の負担によるものでございます。以上お答えといたします。はい、以上。堀哲夫君。はい、はい、ありがとうございます。23年度と24年度の差は6700万円の増、24年と25年の差は3400万円の増と伸びています。25年と26年度の差は5億3600万円の増、これはデジタル化関連事業に伴う特別な伸びということです。常備消防費の割合はほぼ84%から85%で推移しているようです。消防費から常備消防費を引いた額が本市独自の消防防災事業の額となります。質問の内容を考えていた当初、消防費の額や割合を他の自治体と比較して本市の予算配分が多いか少ないかを検証してみようと思いましたが、まあ、本市と同じような環境条件でなければ比べようもないということでした。そこはやはり事業の中身で予算に反映することだと思いました。厳しい厳しいと言われる本市の財政事情ではありますが、市民の身体生命財産を守るのが自治体の責務であり消防の任務であります。市民の皆様がますます安心して暮らせる町として、さらに消防防災事業には有効かつ実践的な計画をしていただき、予算の確保また向上に努めていただきたいと要望しておきます。では、次の質問です。ただいまの答弁にありました消防救急無線デジタル化関連事業について、本市の負担金の額とその事業内容についてご説明いただきたいと思います。と言いますのも、事業自体は八代広域行政事務組合消防本部で行われております。私はその議会に出席させていただいているので内容について触れる機会がありますが、八代広域行政事務組合が持っている広報周知の手段は年3回発行されている広報誌キララとホームページと議事録です。議会中継のインターネット配信はありません。また広域議会の傍聴は平成24年の10月29日を最後にありません。そこで今回一人でも多くの市民の皆様に
この事業についてご紹介をお願いしたいと思います。議長、池田市民共同部長。自責から失礼をいたします。議員ご質問の消防救急無線デジタル化に伴う本市負担金の額と事業内容についてお答えいたします。八代広域行政事務組合消防本部が整備を行います消防救急無線デジタル化関連事業の本市負担金の額でありますが、平成26年度並びに平成27年度において実施されるところであり、現在の見込み額で12億535万2000円となっております。また消防救急無線のデジタル化を行う理由としましては、平成15年10月の電波法関係審査基準の一部改正と平成20年5月の周波数割当て計画の一部変更により、全国の消防本部が使用するアナログ通信方式による消防救急無線の使用期限が平成28年5月31日までとなったことから、デジタル通信方式による消防救急無線への切り替えが必要となるためであります。次に主な事業の内容ですが、新たな無線方式網を確立するための無線基地局等の整備や、実際に無線を使用する消防救急車両等への無線機の配備を行う消防救急無線デジタル化事業と、消防救急無線を集中管理するための高機能消防指令センターの整備事業となっております。以上お答えといたします。はい、堀哲夫君。はい、はい、ありがとうございます。で、本市の負担金だけでも12億円ということで、これは大きな事業と言えます。では次に、そのデジタル化がどのような効果をもたらすのかについてお尋ねします。部長、池田市民共同部長。事前から失礼いたします。議員ご質問の消防救急無線のデジタル化における効果についてお答えいたします。アナログ方式からデジタル方式に切り替わることでの効果でありますが、秘匿性が高まり、搬送患者の傷病情報等の個人情報保護の強化につながること、消防救急車両の正確な位置情報の把握が可能となることで、より効率的な運用が図れること、 3D 情報や画像情報等の多様なデータの活用が可能となり、より高度な運用を図れること、無線チャンネルの増加が図れるため、増大するさまざまな活動に対処しやすくなること、大規模災害時等における通信不足の回避を図れることなど、さまざまな場面で消防行政サービスの向上につながるものと、その効果に期待しているところであります。また消防救急無線デジタル化事業では受令機の整備更新も併せて行われることになっております。さらには市役所本庁と各市庁庁舎および消防団積載車等130台の受令機にはデジタル簡易無線も内蔵されており、消防本部からの火災情報を受信するだけでなく、これまでは通信ができなかった消防団積載車同士での通信や、今後本市が消防団に配備を進める予定のハンディ型デジタル無線簡易無線機との通信も可能となることから、通信手段が飛躍的に充実するものと考えております。以上お答えといたします。堀哲夫君。はい、はい、ご説明をいただいたとおりだと、それはですね、とても素晴らしい効果だというふうに思います。常備消防の運用力の向上、そして秘匿性の向上については、患者や被災者となった場合の市民の個人情報の保護に効果をもたらすことが分かりました。また消防団積載車同士では、更新が可能ということです。私も消防団員を18年勤める中で、数多くの火災現場へと出動した経験から、せめて積載車同士でも更新できれば、現場の到着前に侵入経路や水利部署といいまして水を取る場所ですね、そこの情報交換などに役立つのになと思っていました。これは昨日大倉議員の質問にあったような、狭い道などに侵入する際には有効な
解決策の一つになると期待されるところでもあります。消防団員の安全確保の面からも、そして一刻も早い到着を待つ市民のためにも、今後の有効活用に期待を寄せております。それではこの項最後の質問です。ただいまのご答弁は常備消防と患者と消防団についてのメリットでありました。しかしまだ十分とは思えません。災害発生時、また危機対処時の本市防災活動の中心となる市役所内での通信連絡手段の確保策はどうなっていますか。また衛星携帯電話の配備状況と今後の配備計画および職員間の無線機配備についてお尋ねします。議長、池田市民共同部長。自席から失礼いたします。議員ご質問の災害発生時における連絡手段の確保策等についてお答えいたします。災害発生時における連絡手段の確保は極めて重要な課題であると考えております。現在市役所本庁と秘書官の中心となる通信手段は固定の NTT 回線であります。これを補完する形で移動系防災行政無線を運用できる状態としているところでございますが、市町村合併前に整備されているため操作手順がそれぞれに異なることや老朽化が生じているため更新の検討が必要となっております。また現在携帯電話の通じにくい地域との連絡手段として泉町五加納小地区に4台、坂本町一ノ俣地区に1台と、災害対策本部を設置する市役所に1台、合計6台の衛星携帯電話を配備しております。なお年間の維持費用は34万4千円でございます。なお衛星携帯電話は地上の通信手段が使用できなくなった場合においても使用が可能であることから、地域の中核となる各支所への配備についても検討したいと考えております。また避難所等の災害拠点となるべき施設や避難所現地スタッフへの機器配備についても、避難所間等の連絡手段を確保するため地域特性を考慮し配備の検討を行ってまいりたいと考えております。以上お答えといたします。はい、議長。堀哲夫君。はい、ありがとうございました。通信連絡手段の確保が極めて重要な課題と認識されておられるようです。災害発生時の際に NTT 固定回線は無事だったとしても市民からの問い合わせが殺到したりすれば回線麻痺の可能性がないとも言えません。各所の移動系防災行政無線は更新が必要な時期に来ているようです。また衛星携帯電話はバッテリーの管理さえ適切にしておけば今のところ最も確実な通信手段であります。これが現在本庁の1台をはじめ6台配備され年間34万円の維持費ということです。今後船長、鏡、東洋、泉、坂本の5つの支所に配備を検討したいというお考えですが、ぜひあと1台市長にも持っていただきたいと思います。合わせて6台の追加配備、合計12台で68万円の維持費がかかることになりますが、いついかなる状況下においても市長による指揮命令の明確化と迅速化の手段として備えておかれてはいかがでしょうか。また先日防災訓練の様子を見学に行った際、防災安全課の職員さんが無線機を使っておられましたので、それは防災安全課に配備してあるものですかと尋ねてみたところ、いえ、先般泉方面隊に配備した無線機をお借りしてきていますという返事でした。危機管理の中心となって動く部署に無線機も十分に行き渡っていないというのには驚いてしまいました。ぜひ配備を検討していただきたいと思います。備えあれば憂いなしといいます。情報連絡伝達連絡手段の確保のみならず、
今後危機管理に対する考え方が予算となってどう反映されていくのかを期待しております。これでこの項を終わります。はい、以上。堀哲夫君。はい、すみません。じゃあ大項目の3、最後になります。消防団を中核とした地域防災力の充実強化について、大項目の3番目は、ただいま述べましたように、消防団を中核とした地域防災力の充実強化についてであります。平成25年12月に消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律が施行されました。まずこの法律が何を目的として作られたのか、その概要と国等の財政措置等はどう変わるのかについてお尋ねします。池田市民共同部長。議員ご質問の消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律の概要等についてお答えいたします。平成7年の阪神・淡路大震災や平成23年の東日本大震災等の経験を踏まえ、また近年局地的な豪雨、豪雪や台風等による災害が各地で頻発し、住民の生命・身体・財産を災害から守る地域防災力の重要性が増大する中、地域の防災体制の確立が喫緊の課題となっているところです。さらに消防団員数の減少や消防団員の高齢化などさまざまな課題に直面しており、地域における消防防災力の低下が懸念されております。このような中、消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律が住民の安全の確保に資することを目的として平成25年12月13日に公布施行されております。この法律においては、1、地域防災力の充実強化に関する計画の策定、2、すべての市町村におかれ将来にわたり地域防災力の中核として欠くことのできない存在である消防団の強化、3、消防団への加入の促進、4、公務員の兼業の特例、5、事業者大学等の協力、6、消防団員の処遇装備教育訓練の改善等の消防団の活動の充実強化、7、地域における防災体制の強化、以上7本を柱として規定されているところでございます。消防団の充実強化のために国等の具体的な財政措置等の内容といたしましては、平成25年度までは消防団員の条例定数が標準団員数の2倍以上である市町村を対象に上限1000万円とし、消防団員の報酬が普通交付税措置された額を超える分の2分の1を特別交付税措置されていたところでございます。本市においては地方交付税算定基準の標準団員数732名に対し2500名であるため、これまでおよそ1000万円程度交付されておりました。平成26年度3月交付分からの特別交付税措置の対象については、従来の条例定数ではなく消防団員の実員数が標準団員数の2倍以上である市町村に対しては拡充される方向で検討されております。ちなみに本市の消防団員数は平成26年4月1日現在2406名であります。また平成27年度の特別交付税措置についてもさらなる要件緩和が検討されております。このような財源のほかにも消防団員と公務災害補償等共済基金の助成金や緊急防災・減災・事業災等の財源を活用しながら消防団の充実強化を図っていきたいと考えております。以上お答えといたします。堀哲夫君。はい、
はい、ありがとうございます。これまでの消防組織法や条例での位置づけだけではなく、計画や装備、教育、訓練などますますの強化策を国や地方公共団体がやらなければならないこととして、新たに具体的な中身に言及された法律ということであります。またそれに伴い財政措置も拡充され、今後もさらなる要件緩和の方向であるとのこと、ぜひしっかりと活用していただきたいと思います。そこで次に、施行から1年3ヶ月、消防庁の基準改正から1年とまだわずかな期間ですが、本市においては現在までにどのような対応を取られたのかについてお尋ねします。議長、池田市民共同部長。自席から失礼いたします。議員ご質問の消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律に対しましての本市のこれまでの対応についてお答えいたします。消防庁は消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律が公布施行されたことを受け、平成26年2月7日に消防団の装備の基準及び消防団員複製基準を改正し公示いたしました。この改正を受けたこと、さらには平成26年5月に泉町五箇野小地区における山林火災が発生した際、無線機や携帯電話が通じなかった教訓を踏まえ、本市では平成26年度の9月補正予算で災害や山岳遭難が発生する恐れが高い八代市消防団泉方面隊五箇野小地区を管轄する分団に対してデジタル簡易無線機をすでに23台、年度末までに24台、合計47台を優先的に配備する予定としており、さらに消防庁から貸与された装備基準に適合した資機材搭載車両についても合わせて配備したところでございます。また平成27年度におきましては、デジタル簡易無線機未配備の泉方面隊への配備とエンジンチェーンソー2台を配備する予定といたしております。さらに消防団全員に対しまして、消火作業等をする際にガラス等で手のけがをしないための耐雪層手袋を配布する予定といたしております。その他にも先ほどお答えしましたように、八代広域消防本部においても消防団に対して消防救急無線デジタル化に合わせ、消防団車両に設置してあるアナログ受令機を簡易無線機内蔵型のデジタル受令機に更新する予定であります。以上お答えといたします。はい、堀井哲夫君。はい、はい、早速できる限りの対応をしていただいたと理解したいと思います。27年度は対雪層手袋の配布をされるということです。私も現役の時には、わずかな報酬の中から自前で揃えておりました。その手袋配布は現場で活動する団員にとってはとてもありがたいことだと思います。では次に、その今後の整備計画についてお尋ねします。議長、池田市民共同部長。自席から失礼いたします。議員ご質問の消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律に基づく消防団資機材の今後の整備計画についてお答えいたします。この法律を受けまして、消防団の装備充実を目的に、安全靴、ライフジャケット等の安全確保のための装備、無線機、トランシーバー等の双方向の情報伝達が可能な装備、チェーンソー、エンジンカッター、AED 等の救助活動用資機材の装備の基準が平成26年2月に実に26年ぶりに大幅に改正されております。これを受けまして、八代市消防団長をはじめ消防団幹部において検討会議が行われ、今後10年で整備する計画を作成されております。本市としましては、この計画を参考にし、さらに消防団と今後とも協議しながら整備を進めていきたいと考えております。なお、通年整備を必要とする消防団ヘルメットと消防団の装備に関する整備や消防用ホースの購入は今後とも実施していく予定でございます。以上お答えといたします。はい、堀哲夫君。はい、ありがとうございます。無線機やトランシーバー、それからチェーンソー、
エンジンカッター、それに AED など、私が在籍していた時の装備からすれば、格段の進歩であります。消防団員の方々が安全に安心して消防活動に従事できる装備の充実にますます取り組んでいただけるようにお願いしておきます。さて最後の質問です。提案になります。各分団によっては括弧で取り組んでおられるところもあるかとは思いますが、私自身もそうでしたが、新入団員の実践的な訓練の機会が少なかったように記憶しております。規律訓練などはありましたが、ポンプ操作や筒先保持などは実際の現場で習得していっておりました。今思えば危険と隣り合わせだったと感じています。27年度予算にも消防学校入校負担金として13万5千円が計上されておりますが、31名分でしかありません。班長にならないといけなかったように記憶しております。消防の活動の3要素は人、水、機械と言います。装備の充実が機械の部分とすれば、その機械を扱う人の部分、教育も重要な要素であります。この法律は教育訓練の改善及び標準化等も謳ってあります。そこで消防学校への派遣拡充が簡単に運ばないようであれば、消防団本部のご意見も踏まえ、消防本部とも協議していただいて、地元消防署での機械操作や放水訓練など、より実践的な研修や訓練の機会を企画、提案されてはいかがでしょうか。お尋ねします。部長、池田市民共同部長。一席から失礼いたします。議員ご質問の常備消防との実装的な連携、訓練など教育体制の充実についてお答えいたします。現在の消防団に対する教育訓練の内容としましては、本市が行う熊本県消防学校への派遣、市総合大会の開催、県総合大会への派遣や、消防団と本市が協力して開催する出初め式の開催、消防団が通年を通して随時行う新入団員訓練、ポンプ中継訓練、年末特別警戒等がございます。しかしながら、議員ご指摘のとおり、常備消防と消防団の実装的な連携や訓練の機会は多くありません。そこで今後さらに常備消防と消防団の実装的な連携や訓練の機会を増やすため、新入団員訓練の開催はもちろんのこと、住民参加型防災訓練などを活用し、消防団だけでなく自主防災組織などにも参加を促し、訓練の内容を検討しながら常備消防と一体となり、総力を結集して地域の防災体制の強化、地域防災力の充実を図っていきたいと考えております。以上お答えといたします。はい、以上。堀哲夫君。はい、ありがとうございました。今後もですね、この法律の趣旨に鑑み、最大限に活用できるように積極的に取り組んでいただき、その目的である地域防災力の充実が図られますように、ますます安心安全な町八代となりますよう、中村市長よろしくお願いいたします。最後に、今年は2年に1度の消防操法大会の年でもあり、また県の女性消防操法大会が本市が会場となり開催されるということです。消防団頑張れ、八代市女性消防隊頑張れとエールを送り、私からの質問を終わります。